こんにちは、井上です。今日は iPhone14、 iPhone14 を買わない理由ということでお話しします。まあこれ撮ってるのは iPhone、 新しい iPhone の発表前ではあるんですけど、まあ、大体発表前にどんなものかっていうのが分かったりするんですけども、まあ買わないと決めています。まあなぜかというと、今使ってる iPhone、 スマホですね、これでいいかなと言いますか、これで十分かなと思ってるからです。で、新しいものが好きであって、まあ、買えば買ったで、これと iPhone との比較っていうのができたりするんですけど、その比較のために買うかもしれないんですけど、まあ、それで十何万っていうのもどうかなとか思うんで、まあ、それで、まあ、あいつ買ってるじゃないかとか思われるかもしれませんけど、で、YouTube でこの比較っていうのでやるかもしれませんけど、まあ、それ以外の目的では買わないですよ。その目的で買うかどうかですけども、まあ、なぜかというと、もう重くて大きくて重いスマホはもういいやと思ってるからです。これ前にも YouTube で話したんですけど、まあ、それまでですね、この Android のライツフォンというのを買ってたんですけど、212g があるんですけど、まあ、大きいですよね。大きくて重いし、このポケットに入れてると、それが短パンだと下がっちゃうっていうのがあったりもするしますし、それに比べるとこんな感じでちっちゃいんですよね。めちゃくちゃ、これを重宝してます。この軽さと小ささがですね。で、もうこれを首からぶら下げてる方って結構いらっしゃるんですけど、で、重いですよね。重いんで、まあ、大丈夫かなとか思ったりするんですけど、で、まあ、その代わり、こっちの方が、久々に立ち上げてみると処理速度速いし、まあ、速いっていうのが効率化上大事かっていうと、まあ、大事ではあるんですけども、じゃあ、どのぐらいそれが違うかですよね。その大きい、重いっていう、デメリットを超えるぐらいそこでメリットがあるかどうかっていうところではありますよね。あのコンマ何秒も削るっていうのって効率化で大事なんですけども、まあ、大きい重いというデメリットの方が私は大きいんでこっちを選んでます。まあでも早いって言っても本当わずかですよね。本当わずかで、うん、まあよくそのコンマ1秒削りましょうって私は言っているんですけど、ショートカットキーとかってそうだと思う。まああれはコンマ5秒とかコンマ6秒とかあると思うんですよ。で、これとこれの差っていうのはコンマ001秒ぐらいかなと思うんで、で、そんなに、じゃあ、Kindle のその本のページをめくるのが遅いかっていうとそうではないんで、まあ、ブラウザのその切り替えなんかがちょっと気になるかなっていうところはあるんですけど、で、これで大きさも違うんで、表示面積が大きい方が効率的かっていう話もあったりはします。だからそこの部分の、まあ、ある意味効率を捨ててでも大きさ、小ささ、軽さを取るってところですね。で、重いスマホを持ってると、やっぱりそれで自分が、それが億劫になったり、うん、気になったりして、まあ、そこで失う時間っていうのもあるんで、その足し引きで考えると、こっちがメリットあるかなと、私は思ってはいます。で、これ本当に、まあ軽、まあ、最も軽いというので 130g、134g とかですね。そうすると 80g 違うんで、だいぶ違いますよね。で、私はスマホを持って走るんで、走りに行くときに。で、まあ、スマホって、その、決済にも使えるし、まあ、連絡にも使えるし、っていうので。で、カメラはカメラで、まあ、走るときもこういうミラーレスを持って行ってるんで、全然問題ないんですけど、で、Apple Watchは、まあ、時計をつけるのも、ちょっと嫌で、今度、まあ、アプローチも買わないと決めてます。もう、いらないかなっていうのが分かったんで、ただその、大きいスマホがいらない、アプローチがいらないっていうのも、一度使ってるからなんですよね。それなりの時間使って、実際買って、それなりの時間使って、それでもう、自分の中で決心できたと。まあ、そういうのって大事かなと思うんですよね。だからもし迷われる方、大きくて重いスマホとしてあれですけど、大きくて高性能なスマホってどんな感じだろうと思ったら、一度お買い求めいただいて、1年なり使ってみられるといいかなと。まあそうやって人生の中でケリをつけていくっていうのをどんどん増えていくと、もうその迷うことが減っていくわけですよね。だからちょっと極端なものを使ってみると、じゃあ小さくて軽いスマホを買ってみたら、まあなんか、全然ダメだったって言うんだったら、それ以降はまた違うものを使っていけばいいかと思いますし、じゃあ1万円のスマホってどうなのかって実際私使ってみたこともあるんですけども、まあ電池は持たないし、
遅いし、遅すぎますし、これはちょっとないなっていうので、まあ、それでもうケリーはついてはいます。まあ、カメラなんかも大きくて重いものを使っていて、自分がどのぐらいまで OK なのか、で、高いカメラって、めちゃくちゃ高いカメラでどうだろうと思って使ってみて、あ、これはありだな、これはなしだなっていうのを、まあ、そういったものを人生の中で見極めていってます。パソコンなんかもそうで、じゃあこのパソコンってどうなろうと、まあ、これはなんか新しいなってやってみようかなと思って、やってみる、買ってみると、まあ、それは合わなかったなっていうのがあるんで、まあ、それは今後買わないと。でもその買わないんだけども、しばらく経ってちょっとまた試してみようかなと思って買ってみることあるんですけども、それでもやっぱダメだったらまたこっちに戻ってみたいな、まあ、そういうことをやってはいます。いろいろそこを試さないで買わないということになると、良くないかなと思うんで、まあ、それでちょっと今話しながら思ったんですけど、じゃあ iPhone の14を試さないでいいのかって話にもなったりはするんですけども、まあなんかよっぽど劇的な機能がつかない限り、試さないかなと思います。そこはそんなに変わらないかと思うんで、まあ今回劇的な、まあ、折りたたみのスマホは一度使ってみたいなと思って、それが大きかろうと重かろうと使ってみようと思ってるんですけども、今そんなにいいものといいますか、現実的に買えるものがなかったり、キャリアとの契約が必要だったりとかしたりもするんで、まあそこはまだ試していないところであるんで、まあそこは試すつもりではあります。まあ、なんかその劇的に変わるものがあれば試してみるっていうのもいいかなと思いますし、大きなスマホ、まあ、今ほとんどの方はこの大きなスマホだと思うんですよね。こっちの方向性で、このちっちゃいスマホってなかなか出てないんで、なんかこれ iPhone SE は2022年に出ていて、で、まあ、今回新しいのは出ないんでしょうけども、また来年出るかどうか、再来年になるのかわからないですけども、スマホの場合で電池が消耗するっていうのがあるんで、1年に1回は買い替えざるを得ないかなと私は思ってはいるんですけども、まあ、もしそのタイミングで、まあ、iPhone の次のものが出たり、Android で面白いのが出たりしたら、それに買い替えてみる。ちょっと大きくてもそっちに買い替えてみるっていう可能性はあるんですけど、まあ、今のところはこの iPhone SE でいいかなと。で、先ほどちょっとカメラを持って走ってるって話をしたんですけども、カメラ機能はもう、これ、めちゃくちゃいいカメラ機能がついてるんですよ。iPhone、あ、ライトフォンっていうのは。いいのがついてるんですけども。まあでも言ってもスマホのカメラなんで、これもミラーレスでちっちゃい方なんですけども、これと比べてもこれだけ大きさが違うわけなんで、まあやっぱりどうしても差はあるわけですよね。で、テクノロジーがその大きさ、小ささの差を超えるっていうところもあるんですけども、カメラのレンズに関しては、まあ、いかんともしがたいところがあるんじゃないかなと思ってます。まあ、加工なんかで、まあ、遜色のない写真にするっていうこともできますし、シチュエーションによっては、スマホでも、まあ、このスマホでも、ミラーレスでも変わらないというものはあるんですけども、やっぱりこっちにしか撮れないものはありますし、じゃあ、こうやって撮るのか、こうやって撮るでもいいんですけど、こうやって撮るのか、こうやって撮るのかで、まあ、やっぱり楽しみって違うんですよね。まあ、そのあたりの差、この物理的なこの差っていうのは今後も縮まらないかなと思います。だから、まあそこのカメラを諦めればスマホを小さく軽く安くできますんで、まあ、そこをどう考えるかですね。その他、まあスマホでゲームするんだったら、その処理速度って関係してくるんですけど、私はスマホでゲームしない主義なんで、まあ、スマホと、じゃあ、プレステ5とか、まあスイッチ、テレビで映し出すとあんま綺麗じゃないですけど、まあそういったゲームを比べると、やっぱり専用ゲーム機の方が、まあもしくはパソコンですかね。私はパソコンでもゲームしないんですけど、まあ理由としては、ディスプレイの問題と音響の問題で、まあ、自分のリビングのところは、スピーカーを複数置いて、まあその、5.1チャンネルっていうので、まあ、それドルビーアトモスっていうので、まあ、いい音響環境にしてるんで、パソコンでそれをやるっていうと、また一手間かかるんで、それもパソコンでやらない理由なんですけども、やっぱりゲームキーの方が優れてるっていうところがあるんで、中途半端にスマホでゲームをしないと。で、移動中にゲームをしていると、楽しいけども、まあ、移動中の時間を有効に使うってことを考えると、スマホで Kindle 本を読むってことにしてるんで、まあ、スマホは、Kindle が読めればいいかな、に走ってはいます。
それぐらいの処理速度があればいいかなと。だから他のものはいろんなテクノロジー試したいというのがあるんですけど、まあ、スマホは一応今のところはこの小さくて軽いスマホが私にとってはいいかなと。またこれ変わる必要はあるし、まあ、変わってもいいとは思うんですよ。それは言い訳でも何でもなく、その当時の自分の気持ちに合わせて買っていけばいいと思いますので、だから今日、明日、近いうち iPhone の新作の発表会があるんですけども、まあ、リアルタイムでは見ないんですけど、一応そのニュースは見ても、まあ、今のところは買わない予定ではあります。買わないという決意はしてます。13は買ってませんので、12までは買ったんですけど、13はスルーしましたんで、まあ、そういう感じで、ものの選び方ってとこですよね。一旦なんか極端なものを試してみるっていうのは大事かなと思います。で、その試すことによってお金を損するかもしれませんし、まあ、これも正直 2年で買ってるんですけど、1年で使うのをやめましたんで、1年未満で。で、こっちを買ったんで、まあ、こっちは払い続けなきゃいけないんですけども、でもやっぱり今はこれをじゃあ我慢して、お金がの、あの支払いが残ってるから、それを1年間我慢するよりも、それをパッと切り替えて、多少出費があっても、まあ、だいぶですけど、だいぶ出費があったとしても、メリットがあると考えたので、そうしてはいます。なんかそういう考え方で機種を変えてみていただくというのも、まあ、失敗した時にも、それを2年使うんではなくて、まあ、どっかで見切りをつけてっていうのも大事ではないかなと思います。まあ、そこで、まあ、正しく選べればいいんですけど、正しく選ぶって難しいと思うんですよね。自分の気持ちも、自分の状況も、求めるものも変わりますし、だからそこは、まあ、正しくっていうのはあまり考えない方がいいですし、正しくっていうのを、それを人に求めるっていうのもちょっと変かなと思います。じゃあ、誰々さんがおすすめしてるから買おうと。まあ、でも、世界中の方がおすすめしてても、有名人がおすすめしてても、自分に合わなかったらどうしようもないわけなんで、なんか、機器選びは自分が買ってみないといけないし、店員さんなんか全く、当てにしちゃいけないと思いますからね。実際使ってなかったりしますんで。まあ、でも、いい店員さんもいらっしゃいます。いらっしゃるんですけども、店員さんを信じてもいけないと。まあ、そういう自分の軸を決めていくっていうのは、これは機器選びに限らずあるかと思いますので、ぜひそういう形でスマホなりパソコンなりカメラなり選んでいただければなと思います。まあ、実際この私が小さくて軽いスマホが欲しくなったというのも、今年2022年の3月から、まあ、骨折してて3年走れなかったんですけど、それが走れるようになって、だからこっちが不要になったんですよね。その前は、それがなかったら、こっちでもよかったかもしれないです。まあ、走れなかったらですね。でも、走れるようになって、身軽にしたいというので、こっちにしたっていう経緯もありますんで、やっぱその時その時に応じて変わってくるかなと思うんです。まあ、それで言うと、先ほどもいらなくなったというアプローチも、娘が小さい頃は必須だったんですよ。こう抱っこしながら決済できる、改札通れるっていうのは非常に大きかったんで、ただ今娘、まあ、自分で歩くんで、まあ、スマホを出してピッてやっても全然問題ないんでっていうので、だからその時その時に、まあ、自分の感覚なり、まあ、使い道なりをよくよく分析して、それに合ったものを選んでいくということが大事かなとは思います。そう考えると、1年2年長く続けることがいいことではない、ないっていうこともありますし、まあ、もちろん大事に使うというのは大事ではあるんですけども、その我慢して使うという、携帯電話 時代の、今もありますけども、2年縛りっていうのは私すごく嫌いで、まあ、2年も同じものを使えるかどうかって何とも言えないと思うんですよね。だから、まあ、それをたとえ損しても解約金がかかろうとしても、今の自分に合ったものを選ぶというのが大事ではないかなと思います。今日はこれで終わらせていただきます。ありがとうございました。